花鳥風月写真帳ゆりかもめ。散歩は老後の私の日課。気が向けば多摩川の河原までぶらぶら足を伸ばす。その楽しみの一つがゆりかもめなど水辺の鳥たちとの出会い。老人の足取りでぶらぶら、片手にはキャノンのデジカメ。高価な一眼レフやミラーレスカメラのようにはいかないが、ゆりかもめはそれなりの被写体になってくれる。何しおわばいざこととあん都通り、我が思う人はありやなしやと。伊勢物語に登場する都鳥は実はこのゆりかもめ。和名の都鳥、つまり本物の都鳥は全く別の鳥。ゆりかもめは夏北の国で子育てをし、冬は暖かい南の地方に渡って暮らす。東京湾を冬のねぐらとする彼らは、朝になると三三五五寄り集って多摩川や鶴見川などの川を遡ってゆく。そして餌場となりそうな場所で羽を休める。多くの野鳥たちは人が近づけば逃げてゆくのに、ドバトとゆりかもめは逃げようとしない。パンのかけらでも手にしている人がいればすぐそばまで近づいてきたりする。頬にエクボのような黒い門、赤いくちばしと足、姿は可愛いがなかなかの悪敵。魚や昆虫のほか、パンとかお菓子なども好み、カラスやハトと食べ物を奪い合ったりすることも。ゆりかもめは多くの自治体の鳥となっている。東京都の鳥でもあり、さまざまな場所でゆりかもめのイラストを見かける。新橋と豊洲を結んで埋め立て地を走る交通機関もゆりかもめ。多摩川では3月頃に姿が見られなくなる。カモの仲間やツグミなどの渡り鳥たちも北へ帰ってゆく。鳥たちは去っても桜が咲き、草木は緑を増してたくさんの命が生まれてゆく。演歌詞を冬のカモメの影が覆う。水原修夫氏。ゆりかもめ、西より晴れて西寒し。三橋敏夫。ゆりかもめ、水に羽打ち胸打ちて。細見綾子。